では365日の紙飛行機です。朝の空を見上げて今日という一日が笑顔でいられるようにそっとお願いした。時には雨も降って涙も溢れるけど思い通りにならない日は明日頑張ろう。ずっと見てる夢は私がもう一人でやりたいこと好きなように自由にできる夢。人生は紙飛行機願い乗せて飛んでゆくよ。風の中を力の限りただ進むだけ。その距離を競うよりどう飛んだかどこを飛んだのかそれが一番大切なんだ。さあ心のままに365日星はいくつ見えるか何も見えない夜か元気が出ないそんな時は誰かと話そう。人は思うよりも一人ぼっちじゃないんだ。すぐそばの優しさに気づかずにいるだけ。人生は紙飛行機愛を乗せて飛んでいるよ。自信持って広げる羽を皆が見上げる。折り方を知らなくてもいつの間にか飛ばるようになる。それが希望推進力だ。ああ楽しくやろう。365日